重厚でシリアスな展開が続くヒロアカ最終章。かつてのような日常会はもうないと言われている中、ヒロアカ本編で明かされていなかった裏設定や生徒たちのプライベートが密かに描かれているのを知っていますか？はがくれちゃんの休日に密着したい。ということで今回はヒロアカ38巻で明かされた裏設定やチームアップミッション5巻で描かれたサイドストーリーについて解説していこうと思います。この動画はヒロアカ本編とチームアップミッション最新話までのネタバレが含まれるので、概要欄のジャンププラスアプリで読んでから見てね。この動画を見終わった時、あなたは20そそり可愛すぎだろと思っていることでしょう。それでは行ってみよう。まずはアシドミナがギガントマキア防衛戦で見せたプルスウルトラ技アシッドマンアルマに関する裏設定からいきましょう。ギガントマキアも溶かしたアシドちゃんの必殺技だよね。作中では最高濃度の強酸を大量に浴びせかけるという描写で描かれていましたね。でもさ、アシッドマンってスライムみたいな酸を全身にまとう技じゃなかったっけ？アシッドマンは霧島英二郎の全身を硬化させる技アンブレイカブルをヒントに編み出された必殺技で、酸を身にまとうことで攻撃力を底上げしたりダビの炎を無効化することに使われていました。しかしギガントマキア防衛戦では大量の酸を浴びせかけるという描写しかなかったので、なぜアシッドマンの名前がついているのか疑問を抱く読者もいたようです。確かにただの強酸物販って感じだったよね。物語の都合上ではあると思いますが、実はアシッドマンアルマにはラフイメージが存在しており、スライムのように可愛らしいアシッドマンからは想像もつかないほど獰猛な表情をむき出しにしたスライムを従えたアシドミナが描かれています。めちゃくちゃかっこいいし、なんか魔王っぽい。アルマという言葉の意味はスペイン語で魂や愛しい人を表す意味ですが、その他にも日本のロックバンドアシッドマンのアルバムにアルマというものがあり、そちらからインスピレーションを受けて生まれたかもしれませんね。個性を使いすぎると目の色が白くなるのもコミックスの帯イラストで描かれていたし、これからもっとアシドちゃんファンが増えるんじゃないかな。次は TWICE と戸賀卑弥呼に関する裏設定です。これはどんな裏設定なの？作中では変身の個性で TWICE に変身した戸賀卑弥呼が日本中に増殖する様子が描かれていますが、実は TWICE の個性である2倍には発動条件があり、事前に増やすものの情報が必要で、異能解放軍との戦いで失血死しそうになった戸賀卑弥呼を増やし輸血する時にも TWICE は腕に仕込んでいたメジャーで戸賀卑弥呼の寸法を測ろうとしたのですが、成長期である戸賀卑弥呼はいろんなところのサイズが成長していたことにうろたえるシーンが描かれています。 TWICE は腕のメジャーで逐一ものを測っていたんだよね。群河山荘での戦いで戸賀卑弥呼は死柄木やダビオール・フォー・ワンにも変身しているのですが、事前に変身した時も個性が使えなかったと言っています。オール・フォー・ワンも戸賀卑弥呼に全身測られていたと思うと面白いね。本編で詳細は明かされていませんでしたが、実は戸賀卑弥呼は決戦前に少しだけ血を飲んで TWICE に変身し TWICE の全身の情報を取っていたことが明かされました。戸賀卑弥呼もいろいろ準備していたんだね。次はデステゴロに関する裏設定です。ヒーローアンチに心折られて一般人になったマッチョ。ヒーロー引退後一般人として UA の避難シェルターにいたデステゴロでしたが、オール・フォー・ワンのスパイによってシェルターが爆破された際、落下してきた瓦礫から市民を守るデステゴロが描かれました。このシーンは感動したよね。実はこのシーンにも堀越先生のこだわりがあったことが明かされています。どんなこだわりがあったのさ？デステゴロは第1話から登場しているサイコさんヒーローの一人で、ヒロアカアニメの第1話では原作になかった落下物から市民を守るシーンがアニメオリジナルとして描かれており、それをアニメで見た堀越先生がこれは漫画でも絶対彼にやってもらわなきゃいけないと思い、連載開始から8年の年月を経てヒロアカ本編で実現しました。モブキャラになりがちなサイコさんの登場人物が最後の最後で活躍するってファンとしても嬉しいよね。次はヒロアカ公式スピンオフチームアップミッション28話推しのキノコの子で描かれたタイガーバニーミルコです。広島の問題児アイドルの握手会を警護する依頼を受けたミルコとチームアップとして派遣された剣道5日角取りポニー小森キノコの3人がアイドルに変装してヴィランを迎え撃つというストーリーなのですが、この時のミルコの衣装がヒロアカの前日譚を描いたスピンオフ
ビジランテで登場した時の衣装であるタイガーバニーに変身しており、スピンオフにスピンオフの要素を盛り込むというヒロアカファンにはたまらないファンサービスが描かれました。27歳のミルコが女子高生コスするだけでも一見の価値ありだよ。タイガーバニーが剣道と演舞する様子がビジランテで描かれたラッパ剣道とのチームアップを思い出させる要素も入っているため、この粋な計らいにビジランテファンもにんまりなのは間違いありません。タイガーバニーの活躍はビジランテ12巻で描かれているから必見だよ。次はクラストに関する裏設定です。クラストって蛇空病院で相沢先生をかばって死んだヒーローだよね。ビルボードチャート6位の実力を持ち、蛇空戦の MVP ともいえるクラストですが、最終決戦が開戦された分断作戦の時、ヴィランをワープゲートに押し込むヒーローの中にクラストのシールドのような個性を使っているヒーローが描かれていました。顔も個性もクラストに似てたけど特に言及されなかったよね。実はこのヒーローの正体がチームアップミッション30話良き余暇で明かされました。この回は A 組生徒たちの休日の過ごし方が描かれており、デクの休日としてオタ活に精を出すデクが未開封だったヒーローカードを開封しているシーンでさらっとクラストに弟がいたことを語ります。めちゃくちゃ地味な伏線回収だからヒロアカオタじゃなかったら見逃しちゃうね。活躍は少なかったクラストでしたが、兄の意志を継いだ弟が今も戦っていると思うとなんだか感慨深いですね。次は謎に包まれていた天才デザイナーニマルサソリに関する裏設定です。ちょっと待って、ニマルサソリって誰？ニマルサソリとはヒロアカ本編では一切登場していないものの、爆豪とお茶子のヒーローコスチュームをデザインした天才女性デザイナーで、彼女の作品には2つの丸が連なるデザインが入っていることが特徴です。確かにかっちゃんとお茶子のヒロコスにも丸が2つあるね。お茶子と爆豪のコスチュームが同じデザイナーによって作られているということはもともと裏設定としてコミックスで描かれていましたが、チームアップミッション31はタイトな矯正とユニークな衣服でついに本人が初登場しました。堀越先生が書き起こした本編に登場しない裏キャラ中の裏キャラ。知る人ぞ知る裏設定をさらに深掘りし、新進気鋭の天才女性デザイナーというド M なヒロアカオタクたちにぶっ刺さりそうな神デザインのニマルサソリ。ミルコやバーニンが好きな人は必ず虜になるキャラクターなのは間違いありません。サソリさんに採寸してもらいたい変態が大量発生しそうだよ。次は探検ヒーローサグリちゃんに関する裏設定です。サグリちゃんってあのサグリちゃん？サグリちゃんとはチームアップミッションの作者である秋山陽光先生が連載していた漫画サグリちゃん探検隊のヒロインで、好奇心旺盛で探検が大好きな活発な女の子です。秋山先生は堀越先生のアシスタントもやってたんだよね。可愛さとエロさを併せ持つサグリちゃんの魅力に多くのファンが魅了されていましたが、堀越先生もサグリちゃんの大ファンだったようで、チームアップミッション第1巻が発売された際、秋山先生にサグリちゃんをヒーローとして出してください、もしくは遊泳性でもいいです、ヒロアカキャラを隅に追いやってもいいので出してください、サグリちゃんにまた会いたいと狂気を感じるほどのサグリちゃん愛を炸裂させており、その熱い思いに応えようとする秋山先生でしたが、好き勝手書いた結果あまりにも最古なヒーローになってしまったため、チームアップミッションの本編ではなくコミックス限定のおまけ漫画で登場する形になりました。ミネタを毒瓶に閉じ込めて標本にするっていう発想が最高すぎるよ。連載時もぶっ飛んだ性格をしていたサグリちゃんでしたが、ヒーローになったことでさらに探求心がエスカレートし、とんでもない化け物に育ってしまったようですね。ミネタくん、女性恐怖症が頂点に達してそろそろ男に目覚めそう。最後の裏設定は38巻の目次イラストです。いつも A 組生徒が和気あいあいとしているイラストが多いよね。38巻の発売日が6月2日ということもあり、夏をイメージした水着姿の生徒たちが描かれ、エロすぎる八百万パイやうららかボディがあらわにされたことで SNS が興奮するヒロアカオタたちであふれ返りましたが、実はこのキャラ紹介で恐ろしい事実が判明します。こんなほのぼのイラストなのに何があったのさ。実はこのイラスト A 組生徒とオールマイト、相沢先生など数多くのキャラクターがいる中で、爆豪勝樹だけが描かれておらず、爆豪が生き返らない可能性があるのではないかと
ヒロアカ考察勢が戦慄する事態が起こりました。確かにいつも一番目立つところにかっちゃんがいるはずなのに一人だけいないのってまさか。堀越先生曰く、爆豪には最大の見せ場があると過去にコメントを残しているものの、信楽戦で死亡してからは一向に復活の兆しがなく、全面戦争編ですでに爆豪勝木ライジングも終えてしまっているため、このまま戦線復帰せずに終わってしまうのではないかと心配するファンも多いようです。最後はみんなでハッピーエンドになってほしいよね。ということで今回はヒロアカ本編で描かれていない裏設定について解説してきましたが、いかがだったでしょうか。この動画が1000いいねいったらヒロアカの裏設定についてまとめた解説動画を作ろうと思うので、いいねとチャンネル登録よろしくね。それでは次回の動画でお会いしましょう。プルスウルトラ